長野線乗っててね、すごいこれ、ハズレな編成でした。はい、どうも、さっくん。今回はこちらですね、近鉄道明寺駅に行きまして、今日はこちらでね、いろんな列車を撮影していきたいと思います。まあ、土日ということで、まあ、本数は少ないんですけども、ここの車両、様々な形式ありますので、まあ、土日でもまあ楽しめるなということで、ちょっと面白い線形をしているこの道明寺にやってきました。それでは中入ります。こちら道明寺駅2番ホームの一番大阪阿部の橋寄りです。これね、えげつないぐらいのねカーブがこの先続いております。なので急行も特急もここでねスピードをかなり落として急カーブに挑むわけです。これの理由はですね、この周辺に古墳が点在してるんですよね。この住宅とかのこの奥とかでもうポツポツね古墳がめちゃくちゃあるんで、近鉄南大阪線を作るときはね、その古墳を全て避けるようにもう気を使ってねこの線路を敷設したわけです。なのでこの道明寺線を河内長野方面に作ってる方がほとんど直線で行けるわけなんですよ。なので南大阪線吉野を目指すときにこう大阪市内 の大都会の方からね線路を敷設する際は残念ながらこの古墳が弊害となってねこの敷設する線路大体曲線になってしまったわけです。この南大阪線古い地出てもまたすぐにねカーブあるんで、もうカーブだらけの路線です。今到着しました、近鉄道明寺線の、折り返し柏原駅です。すべてワンマン列車です。8月1日とかのピエール花火があった時は、ここはツーマン運転になるんですが、もうほぼほぼこのワンマン運転統一されております。休日でもこの南大阪線最大利用数8路編成まで増結して運転することが多いようです。この準急列車でも藤井寺までの各駅と河内松原の、ね、お客さんを、たくさん乗せるために、古市で、増結して、で大阪阿部の橋までのねこの道明寺、恥の里、藤井寺、河内松原ですね、その駅のお客さんを大量輸送できるようにね、昔から土日も関係なく朝ラッシュはこんな感じで長い編成で走ってます。やっぱ近鉄といえばこの赤の車体に長編成って、僕はそういうイメージしかありません。もう何でもつなげようっていう運転方法といえばもうこの近鉄の伝統ですので、僕はそう思っていますね。やっぱ近鉄のホームのね先端ギリギリまでね列車が停止するっていうのはやっぱいいですね、かっこいいですね。それしかも6200系統一7両編成あんまないですよね、この6200か6020だけの編成。これも逆にレアでした。いきなりレア編成が。そして多分反対も来たかな。19まず河内長野行き、準急。これも7両編成ですので。もうこの急カーブからいきなり現れるわけです。来ました。この河内長野駅富田林からね最大量数5両になるんで、次の古市で後ろ2両を切り離すようです。後ろはインバータ車の2両2つ、今から切り離すのはこっちですね。これを
次で切り離すんです。海藻が行きました。これ海藻もしかしたら今日の葛城高原号っていう臨時列車の送り込みだと思います。2両2両の4両編成の海藻でした。本日ねゴールデンウィークなんで、ツツジを見るお客さんと輸送のためにね、あの4両編成を使って、大阪阿部の橋発の御瀬行き急行というのがこの期間中のみ運転されます。だから今日それの運転日ですので、今回送でしたね。噴気は鳴りましたが、位置情報を確認すると続いてくるのが吉野行き特急2両だそうです。で設備情報を見てましたら、コンセントも何もついてない車両ということで、おそらく1万6000系かと思います。来ました、ちょうど2両編成で、設備もコンセントなしなかなかのあのオンボロ特急でございます。これは未だに現役で走っているということです。吉野まで2両編成で運転です。まあまあ乗ってましたね。こんなカーブの路線をコトコトと2両で走る特急って多分ここぐらいじゃないでしょうか。まあ、他 JR とか探せばあるんでしょうけど、これが定期で毎日走ってるわけです。通過列車です。これ急行だと思います。あ、急行ですね。種別灯が右側が点灯です。これも造血なんかな。あ、造血っぽいな。さすがに急行はないやろと思ってたんですけども、これも繋いでる？え、繋いでないか。5両ですね。5両なんかあったんや。P1 と C61 という、え、急行で5両ってあんま印象ないな。もう急カーブをね、キーキー言いながら走ってきます。うわ、すごいな。ここ住まれへんな。これはもう寝れないですね、この音で。次の準急だと8両編成です。この南大阪線最大両数です。最大行数の8両で来ました。このホーム全部いっぱいいっぱいに止まります。南大阪線としてはもう本当にこれが魅力的な最大行数でございます。しかも前の422ですね、2両編成2つ。さあ、こんだけいっぱいいっぱい止まるわけです。後ろはクーラーの形的に6020系ですね。でパンタグラフが、PT48 になってますので、多分 C39 かなと思うんですが、間違ってたらごめんなさい。多分そうかなと思います。C の69でしたね。
このパンタの車が増えましたね、マジで。今まではずっとね、あのパンダウェアをつけて、あの C41 という編成、3両編成の1本しかいなかったんですけども、最近はあの標準機の車両もね、パンダウェア交換車がどんどん増えてきて、で今度南大阪市にもあんな感じでパンタグラフ交換車がどんどん増えてきているようです。はい、道明寺線また2両編成が帰ってきました。この道明寺線、ちなみにこの大阪阿部野橋発の準急とだいたいリンクできるように運転されてます。これが到着したらおそらくこっちが準急が来るっていう、それでそんなパターンですね。はい、来ました。踏切になりましたんで、さっき位置情報見たら準急がもう端の里にいます。大カーブを曲がってきます。おそらく今回はこの大阪アベノマシテルが3両編成で、その3両を次の古市に突き放すと言っております。真ん中は栄光心でした。今は6、おぉ、で、この C67 を次で切り離してると思います。車掌さんが何回もね、この向こう側を確認しに行ってるんですが、この道明寺ってこの吉野寄りの少し2両分ぐらいだけね、くねって曲がってるんですよ、あんな感じで。だからね、あのちょっとだけのために車掌さんがあのホームへ降り立ってまた確認してるわけです。7両編成はちょっと大変ですね。この準急が出てすぐにもう踏切が鳴りました。これはですね、後からやってくる急行です。じゃあ定期の吉野行き急行がもうすぐやってきます。これあの柏原神宮から先の単線区間の影響で急行列車は1時間に2本しか走らすことができないんです。こちら6200件、トップナンバーですね。こんだけ減速していますが通過です。なかなかもったいないですよね。でこっからもうフルノッチでいきます。こっから加速です。こっからだいたい古市まで、だいたい80キロぐらいで走れるので、ここからはあのちょっとはあの早く走れます。通過案内ですけども、こちらは特急ですね。大阪阿部野橋駅特急、これ16600系、標準機で言ったら22600系の顔の車両です。それの南大阪線バージョンですね。別にこれ何も変わりない2両編成やと思うんですけども、この車両のあの真ん中をご覧ください。なんとこれ扉が1個ないんですよ。この南大阪線の特急、このパンタ車のこの真ん中のところに扉がないわけです。だからこれが本線仕様とちょっと違うんですよね。これあんまり皆さん気づいてないかもしれません。南大阪線のあの顔独特の仕様になっております。
またも準急7両編成です。どちらに増結したのか、親子列車なのかちょっと分かりませんが、大阪阿倍野橋寄りが2両編成2つです。ここつなぎ方も全く規則性がないです。なんか後ろ5両がもともと長野発なのか、この4両編成がどっか長野発とか柏原神宮発でとか、そういうあのパターンはもう様々です。今日はこの6200系の稼働率が高すぎます。また見ましたねこれ。今準急がまた端の里にいるんですけども、次柏原神宮前行き準急です。阿倍野橋からあの柏原神宮前行き準急っていうのはだいたい1時間に2本運転してます。なんとね、これ5両編成なんですけども、なんとこの古市から柏神宮間って4両しか入れないので、ということでこの5両のうちの後ろ2両を次の古市切り離す予定です。あ、しかも AY シリーズ21 AY 来ました。 AY21 です。すごいなぁ、この運用に UI21 が入るとは。はい、また7両編成が来ました。こちらも2両編成が阿倍野橋より2本つながってますね。もうパターンが大体あの同じになってきたようです。これもまたワンマン運転できるやつですね。6431系です。はい、この時期ちょっとだけね時間が早かったようで、まだ信号が赤です。青になりました。ここで運転停車も可能なようです。一応ここ停留というよりも、停車場という扱いのようです。出発信号をつけてわざわざあの待機とかもないのにそういう扱いにしているようで、でも近鉄はあのそういうところはきっちりしてますね。ちゃんとここを停車場として扱いをきっちりしています。すごいキーキー言いながら、本当にここの住んでる方って寝てるのかな、マジで。こんな家密接のあの線路沿い、しかも急曲線の毎日キーキー言う場所で大丈夫なんでしょうかね。なんと線路のこの敷地内に猫がいます。今ちょっと隠れましたが、僕を刺したのがこの河川中から出てこないです。どこ行ったやろ。この下にでも入ったんでしょうかね。もう準急が来ます。7両編成が来ますね。
C41 です。これはもともとからパンタグラフが DT48 の編成です。で、後ろの2両はまた違う話です。あ、SIC の MI30 が来ました。で、これを切り離すようです。あ、また改装です。で、これ4両編成なんで、また、葛城高原号の、送り込みだと思います。2本目が C43 です。この車両古市前と書いてたんですが、たまに古市始発の橿原神宮前行きとか御所行きとかになるパターンもたくさんあります。別に後ろ2両にね乗ってて回送になりますっていうのはこの南大阪線ではあまりないわけです。ただ行く方向が完全に場違いの方に行ってしまいますの でその辺注意が必要です。続けて特急が来ます。この特急情報を見ると、全てにコンセントがついてるんで、多分全部16400系で間違いないかなと思います。そうですね、16400系の10連だと思います。はい、合ってました。はい、次3番乗りが通過です。急行ですね。急行は4両編成だそうです。こちらは6620系という4両固定編成です。以前紹介した今川駅とはね、全くね、姿が異なる、すごい急減速をする区間でございます。この辺りは本当に、冒頭でも説明したように、古墳が多すぎて、それをね、避けるように気を使って右折しましたんで、もう全くこの辺りはスピードは出せない区間になっています。はい、今度は急行に対してこちら準急が8路編成、なかなか変な組み合わせですね。これ2両と次3両なんですよ。これ233です。なんじゃこれ。これ多分基本編成が前の5両ですね。で、後ろに3両つけてますね、おそらく。これしか考えられませんね。すごい変わった編成です。25、ちょっと古いね。かなり古めの車両です。C23 っていう編成が今ね一番6020系では最高さんですが、その次に古い C25 でした。なんか音も微妙に違うかもしれない。次来る準急は河内長抜きなんですけど、またこれは5両編成らしいんで、これ絶対切り離しなしでそのまま行ける編成です。
向こうのアナウンスの方もね、あの切り離し放送がないというちょっと喜んで嬉しそうな声、もうこれです、一番最高さ、速攻来ましたね。うわー、これです、23最高さんの編集です。そして後ろは、カイジチョッパー制御の FT-02 編成、ヘッドライトがもう順次これ交換されてきてるんで LED にね、これがちょっと違和感なんですけども、もうこれの方が多くなってしまいました。まあ、5両編成なんでもうホームのかなり前の方にしか列車が来ないです。さっきからね、上り A は8両編成とか言ってるんですけども、どんどんこんな感じのね短い編成がそろそろやってくる時間が来ました。もうすぐ8時だと思います。もう8時回ってるな、まあ、この時間になってくるともう電車もね短くなってくるというわけです。ちょうど梶原駅が出るんですが、それと同時にあの阿部の橋方面からやってきたね急行がもうすぐ来ます。そして吉野駅急行なんですけども、これ7両編成らしい。あ、さっきのあれですね、6200系10連です。なんかちょっとだけなんかツルハシっぽくなった今。あ、次の古市までって書いてある。古市で切り離しの3両編成だそうです。後ろ3両は次の古市止まりですね。でもしかしたら橿原神宮前駅確定になる可能性もありますね。こちら吉野線への直通の、 あの観光列車と言ってもおかしくない桜ライナーでございます。もうこちらはもうこの南大阪線吉野線では有名な観光特急列車です。今までは朝ラッシュに10連が運転されてましたが、それもこの3月で廃止されました。もう絶対単独運転しか見ることができませんね。もうね、ちょっとアーバンライナーからね、教わったこの流線型の技術をね、利用してこの桜ライナーは製造されたので、ちょっと似てますよね。ただ前面の窓ガラスが若干横に広がってるんで、景色を見れるようにはそちらに充填しているようです。多分8の編成ですけども323の編成だと思います。あ、これは U の19かな、この音出て。もう大阪線の AX16 のような音がしてるんで、合ってるかな。あ、そうですね、 U の19です。この編成もちょっと南海チックな音がしますので、発車の時ちょっと耳を傾けておいてください。長野が一回帰ってきたやつやな。さっき多分7両で走っとって一回2両切り離して河内長野行って帰ってきたんが、また
古市で3両つけたやつですね。おお、すごいな。2回目の増結水っていう感じでしょうね。すごい、橿原神宮前駅あるに8両編成です。どうせ4両切り離せといけません。やっぱ4両切り離しです。44切り離しですね。 C69 と後ろ多分2両2両です。33と26は次の古市までです。この続行でもやってくるんですけども、臨時列車の御瀬行き急行です。おそらく前面には葛城高原号というヘッドマークが掲げられて4両編成で走ってきます。で、最初の方に行きました、おそらく6400系の10連あれが充当されていると思われます。ヘッドマークは御瀬行き急行で、あ、ロープウェイのヘッドマークですね。あれは、葛城さんロープウェイのヘッドマークです。おー、いい感じに、こんな感じです。いいですね、かっこいい。やっぱヘッドマークついてるとかっこいいですね。古市、尺度、そして御瀬線内の各駅ということです。いいなぁ、ちょっと乗ってみたいですね。まだまだ8両編成だそうです。絶対4両と4両に連結したって感じですね。すごいですよね。本当にこの急カーブを切り曲がっていくという切鉄は本当すごい。これをもう一日何百本の列車この急曲線で運転してるわけです。7両編成、この後ろ2両はまた古い1枚となります。こればっかりやん。ね、準急の続行できました。こちらは特急だと思います。2両の特急でコンセント付きなんで、さっき取った16600系の返しだと思います。この時間に増発してほしいですよね。この時間に4両だったら皆さん吉野へ行くんかもしれません。
ただ桜シーズンがもう先月終わっちゃったので、今度はツツジなんですね。あの葛城高原にツツジなんで、皆さんそちらを目指すために、あの今撮影している葛城高原を、ね、増発されてるんですけどね。吉野特急に関しては、まあ、でも多いな。ほぼ満席やったな。すごいな。2両で行ける。めっちゃ多かった、今。急行はもう、サッカーずっとね、4両編成で走ってます。それに対して、やっぱり準急はね、この辺りからの需要が多いので、休日でもこの8時、半になったとしてもね、7両。でこちらの急行は、やっぱ吉野方面からやってくるんで、終点までね、4両で大丈夫ということです。まだこの南大阪線、8時半になっても増結をしています。なんと前が、AY。これが、あ、21、さっき繋がってたやつやん。これまた増結に回りましたね。二度目の増結です。すごいな。何回も何回もこの切り離し増結をしているようです。しかも3種類増結です。すごい。このシリーズ21で A 更新のでノーマルという。すごい編成できた。後ろ4両固定かな思ったら22でしたね。すごいな、こんな時間でも、とりあえず6両までするんですね。おそらく橿原神宮前から来た4両だと思います。うわー、すごいな、今。ほんで、ノーマルの？さっき見ましたね、MI12。すごいの行きましたね。いや、まだ7両編成来るんや。もうええやろってぐらい来ますね。で多分さっきの6両どうせまた2両切り離さないといけない。これで7両編成何回見た。本当にこちらはもう定期の吉野行き急行です。もうずっと4両編成ですね、この時間帯だったら。阿部の橋方面も信号が青ですので、多分通過列車ですね。でここから一気に加速です。で3番もそのまま通過列車が来るようです。いや、また桜ライン、また来ましたね。でもうすぐね、葛城高原号2本目が来るんですが、3本目のやつのね、時間が乗ってないんですよね。もしかしたら違う列車かな、葛城高原じゃない臨時列車の可能性も高いですね。ただ奥の乗車券のあの時間2時間超えちゃうので、もう外で撮ることにします。これに関しては、今度はこの南大阪線長野線で標準のこの5両編成で来ました。
停止目標はかなり前です。ここで止まります。やっとまともなのが来た。これが昼間の時間帯本来の姿です。やっと標準のが来ました。あ、しかも SIC のインバーターの MI30 じゃないですか。めちゃくちゃ静か。これ何も音せえへん。しかも後ろ C41 って、もう長らくねこの PT48 を装備してる丸屋根編成です。また8両編成の橿原神宮前駅です。すごいよねこの編成。絶対切り離さないといけないのに8両で運転です。だから4両絶対切り離さないといけないですよね、これ来たらね。あ、44なんですよ。あ、ちゃうわこれ、違う、これ332のやつや。うわ、え、後ろ5両切らなあかんの、これすごいな。後ろ5両分割です。何これ。階層が行きましたね。これなんなんやろ。あ、なんで俺切り離したやつをもうなんか奄美とかに入れるんかな、これ。そういうやつか。あ、もうなんか臨時列車とかじゃなくてもうこれ定期っぽいですね。古市に入れないっていう、こんなんあるんですね。でこの続行をやってくるのは、葛城高原号の2本目です。はい、まもなくやってきます。葛城高原号2本目です。もう編成はさっき送り込まれてきた C40、舐めたか忘れましたけど、4両編成です。これ大丈夫か？ワンちゃんが、ちょっとプチハプニングが発生です。ワンちゃんが一人でね走ってってる。今ちょっと映像には出てないんですが、あー、ここにおる、ここにおる。いや、そんな場合じゃないんですよ。今葛城高原号を撮影してるんで。来ました、来ました。 C43 です。うわー、いいですね。あまり乗ってない、乗ってないけどやっぱあの臨時感はありますね。ちょっとマジになる方が多い気がする。でもこれに乗ってあの葛城山に登る方は、まあ、結構いらっしゃるかもしれません。ちょっと乗車率は心配でしたけど、違いました。葛城高原号このまま五瀬まで直通するという便利な急行です。準急に関しては平日朝1本あるんですけど、やっぱ急行っていうのはね、この5世行くやつはこのシーズンしか走ってません。ちょっとなんか標準機路線では当たり前のような4にがけました。これが標準かなと思うんですがね、ここではちょっと珍しい存在です。6両編成、意外とないですよ。多分初めて見た。またカーチナー行き8両編成です。今度は
多分後ろ3両切り離しのやつか。あ、4両え、ちゃうわ、3両か、3両でいいな、これやっぱり。うわもう9時前ですよ、9時前でこんな運用ある。あー、さっきの U19 帰ってきました。ですね、この音は僕好きですよ。南海電車っぽくて、あとこの音を南大阪市に聞けるといえば、もう青のシンフォになっちゃったんですけども、元 U21 あれも同じ音がします。で、もともとその U の21青のシンフォになったやつは、はかるくんをつなげるような装置をつけてたんですけども、青のシンフォニーになるということで、それを取り外されて、今言った U の19編成が、この検索シーズンになったハカル君をね、連結できるような装置をつけているそうです。時刻はもう9時になります。もう分割しないといけない準急列車がおそらくこう最後の一本が前の端の里にいますので、これを撮影次第もうこの道明寺を撤退したいと思います。もうこの入場券の時間もあと11分ぐらいとなりましたんで、そろそろ出ないと、さらに180円を払わされるというハメになってしまいますので、はい、この河内長野行き準急8両編成を取ったらすぐに出たいと思います。来ましたね、最後の河内長野行き準急8路編成です。朝ラッシュとしては最後ですね。後ろ4両切れ端、だから44なんや、すごいな。あの長野線乗っててね、すごいこれハズレな編成です。河内長野まで5両編成で入るのに1両少ないんですよ。僕はね、いつもこんな前しか乗ってる時ですごい残念な編成と思って乗ってました。4両編成になるようです。
はい、ということで、本日ゴールデンウィークの、葛城高原でね、今ツツジが見頃ということで、臨時列車に、葛城高原号御瀬行きの臨時急行が運転されている日にやってきましたが、いかがだったでしょうか。僕もこれ葛城山で一回ロープウェイに乗ってね、登ってみたいっていうところはあるんですけども、ちょっとなかなか時間も取れてないので、もしねこのシーズン中にも行けるようでしたら、ちょっと行ってみたいなとは考えてます。はい、ということで今回の動画、ちょっと撮影は全然2時間ぐらいだったんですが、動画自体は全然1時間以内に収めたいと思いますので、もしここまで最後まで見ていただいて、面白いと、参考になるという方、ぜひチャンネル登録、高評価をお願いいたします。また、旧 Twitter の X、インスタ、TikTok も、そして LINE のオープンチャットもやっております。ぜひそちらも覗いていただければ嬉しいです。また、メンバーシップ会員も、募集中です。限定動画と限定ライブ配信、限定の、運転会も開催中です。で、また、このチャンネルの、オリジナル T シャツとキーホルダーも販売中です。ぜひ購入お願いします。